はいどうもゼノプロです。よろしくお願いいたします。じゃあす。どうも両円決めじろということでメジロペコです。メジロの曲がりです。なんで声から出るの？いややりすぎだ。夜行バスでね、わざわざ富山まで来てくれたんだよ。あなたも社畜で疲れてるじゃない。で私は唯一できることないかなって思ってね、昨日徹夜で皆さんに富山の郷土料理を作りました。調子っぽい。媚び売りに来た。なんだけど一品だけ私の創作料理があります。おそれを当ててもらいたい。うわ、はいはい。あれだって富山県の人だよね。県外メンバー。わざわざ来てもらったっていうね、お礼も兼ねて頑張ったので食べてください。いいよ。あざっす。はい、あざっす。料理部門ゼノンです。いやー、私はやってしまった。間違えたんだ。そう、間違えて買っただけなんだから。全然そんなつもりなんかないんだからね。ということで、ミミズ買っちゃいましたもともとは相方のブスちゃんと2人でこんな企画どうみたいな感じで出すときに、地元料理で私が適当に創作料理を作ってブスちゃんが当てるっていう企画を言ってて、でそれに私が虫を混ぜるっていう、もともとはそういう企画だったんですよ。なんだけどまあタイミングよくね、メジロイドが富山に来るっていう連絡が来まして、ブスちゃんにね、その企画ちょうどメジロイドとやればいいじゃんって言われてしまったんですよ。私は悪くないんです。責めるならブスちゃんを責めてください。メジロイドのファンの皆様には怒られると思うんですよ。私の大切なジュニアくんに何をするんだとか、可愛いペコくんの笑顔を汚すなとか、マカリくんの横に立つなとか言われると思うんですよ。わかんないですけど。というわけで私も責任を持って今から食します。なーに一人でやってんだ。私もいつか有名 YouTuber さんたちとコラボした時に困らないように、今誰も見てないこの一人の空間で虫を食べるというね、もう本当にやばい見える？思ったよりミミズ感なくない？私いいもの買ったかもしれない。みんな私の度胸を見守って、生の味の食用ミミズを食べます。ライトいいシーンなんだから。やばくない？このしましまがミミズだよ。やだ、待って、もうちょっとで帰ってくるから早くしないと。いただきまーす。噛めば噛むほど臭い。美味しくな後味はめちゃくちゃ土。それではオープン。正直に言ってどれもそんな美味しくなさそうだよ。作ったご本人の前だ。味見してないので味は保証しません。行けよお前らよ。先行けよ。先輩が言うから。あ、でもなんかすごい餅っぽいぞ。大丈夫これ？いいただきまいただきーす。ます。うまっ。美味しいお餅ですよね。あれでもなんかもちっとしすぎてる。奥底に違う味がいたような気がしたけど、気のせい。気のせいだよ。これじゃあ2品目いきますね。はい、じゃあちょっとお酒いただきます。いいっすよ。いや、これどっかの見てもなんかあれだよね。豚汁に何めっちゃ笑うとんねん。いろんな味がする。人参汁に甘みがちょっと足されてる。でもね、素材を楽しむ的な意味だったらありかもしれない。田舎っぽいよね。わざわざ創作料理で苦手なもの使いますかっていうことなんだよね。いやでもそういう引っ掛けの可能性あるよ。こういう思惑をこう考えさせるためにみたいな。僕これダメだ。みんながお待ちかねのいや、これが一番怖いんだよ。ハーモニア食べる時のやつ。刺激臭はしねえよ。ちゃんと黒いのも食べてね。干物的な。黒いやつはそんな感じする。黒いやつちょり入ってない。入ってないって。でも俺好きだよこれ。嬉しい。じゃあ全部食べてね。スルメイカ。あ、もう一回食べる。それを持ってもう一回食おう。なるほど。ワンチャンあるね。で辛い味付けをなんかつけてるんじゃないかな。俺居酒屋で出てきたら。いやめっちゃ美味しいよ。いいよねいいよ全然。じゃあ当てれなかった人は罰ゲームです。指さそう。この黒いやつの正体マジ何？スルメじゃない？スルメなの本当に？味付けでごまかされてる感じあるけど。でもやっぱ郷土料理感強いわ。味噌汁じゃない。なんかテレビかなんかで見たことあるね。俺もね、これは郷土料理かなって気がしてる。こいつがトラップと考えるとちょっと疑わしいよ。あえて嫌いなもん入れた説はあるよね。もう俺はもう決まった。俺も決まったかな。ひたすらに俺これがうまい。じゃあ僕が郷土料理じゃないと思うもの
謎のおつまみ。多分だけど甘煮みたいな感じ。お菓子入れただけでしょっていう。僕が考えたものはこちらです。おー。なんとなくなんかやばいものな気がしてて、そうだ食べた時の反応がね、はーって感じだったんです。してないしてな虫的なってこと？い。だから止まってたんだよ動きそう、が。なんだろうと思ってずっと考えてて、この餅は創作料理にしてはうまくできすぎてる気がする。じゃあ私の考えは餅が創作料理だと思いました。郷土料理って意外と特徴があるじゃん。うん。その特徴を捉えたものなのではないかなと考えました。僕当てに行きます。これです。おおー。このお餅は富山特有のお餅なんじゃないか。おー。柔らかすぎる。これはそういう佃煮が富山にあるのかな。うん。これがね、こういう郷土料理あるかもしれないんだけど、味が薄い。もしかしたら何か使わなかったとか、そういうのかなと思ったので、これがそうなのかなと思いました。私の作った創作料理はこれです。やっぱりそれか。ちょっと怖くなってきた。やっぱり何が入っていたか。ミミズです。ミミズなんだ。ミミズだ。黒いのミミズだ。やっぱりそういうこと？ミミズか。何が酒がうまいんだよ。そうだよ。ミミズで酒飲めるか。いや俺食った時これ絶対やばいやつだと思ってみんなうまいうまい食うからマジかうまい美味しいよ。この人だけにやろうと思ってた企画なんですけど、富山の郷土料理を富山の人にやってもバレちゃうなって思って、うんまあそんなタイミングに富山に来たから食べたいんだって思っていや俺別に俺 LINE でミミズ食べたいと思ってこれ2600円します炒めてない姿見る。見たくねえ。ちょっとねさっき食べたやつでしょ。夢から覚めるやん。でもなんか思ったよりキモい。キモいよ。うわキモい。はい、というわけで外した2人にはねこれを食べていただこうと思います。気持ち悪い。匂いがめちゃくちゃきついから消そうと思って濃い味付けにしたの。そういうことなんだね。ちょっと匂いだけ。おお。こうね耳がミミズになった。これなんか匂いやばいよ。こんがりですね。ほらミミズだぞ。夏の道路。せーの。辛い。これが辛いんだ。うん、そうなの。なんか鼻にくる匂いはダメだけど、まずくはない。めっちゃ臭いよね。俺ら今ミミズ食ってんだぜ。言うね。噛み続けるとまずい。噛み続けてふやけてね、元のミミズにちょっと持って。いた。というわけでね、メジロイドさんのチャンネルは概要欄に貼ってるのでね、ぜひ皆さん飛んでみてください。最後までご視聴ありがとうございました。ゼノプロは2019年中にチャンネル登録者数10万人目指して頑張っているので、よろしければチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。俺ら二人楽になってる。チンチンボンボン。チンチンボンボン。ちなみに余談なんだけど、俺ね小学校の頃結構野生児的な感じで、実はですねミミズを俺直接食べたことある。好奇心で土から取ってこいつどんな味するんだろうなっつってって直接言って、そしたら周りのやつが「わーミミズ食べた!」っつって待って待って、本名。あれスミス。俺の周り誰もいなくなっかわいそう。た。いやでもね泥の味しか覚えてねでもプリップリしそうだね。そうプリプリだった。なんかねケツの部分に泥溜まってんのあいつ。なんでこんなミミズで盛り上がれんの？ミミズ食べたから。